この前金縛りにあったんですよ。ですね、この前、寝ようとしたら体が動かなくなって、あ、金縛りだってなったんですよ。結構久しぶりで。で、じりじり、じりじりって音が聞こえてきて、冷蔵庫の音なんですけど、なんか、それが、だんだん念仏っぽく聞こえてきて、ナムアミダ、ナムアミダ、みたいな。お前、念仏と萎えてるやん、冷蔵庫ってなって、めちゃくちゃ怖かったんですけど、レアな金縛りだったんで、ちょっとテンション上がっちゃったんですよね。ちなみに、自力で抜けられたけど、少し我慢してました。はい。よかったら登録していってくださいね。